こんにちは、中村です。いつもご視聴ありがとうございます。このチャンネルではインベンター 3D CAD の使い方や機械設計についてお話ししています。今日はモーター軸にかかるラジアル荷重の算出方法についてお話ししていきます。今日お話しする内容は次の3つですね。1つ目、ラジアル荷重とは。2つ目、許容ラジアル荷重の位置。3つ目、トルクからラジアル荷重を算出。それでは今日もインベンターのアニメーションを使って詳しく解説していきます。はい、それではラジアル荷重について解説していきたいと思います。これがモーターを横から見た図です。モーターの軸が出っ張っていると思いますけども、このモーターの軸にはいろいろな荷重がかかります。軸方向にかかる荷重をスラスト荷重と言います。そして軸に直角の方向にかかる荷重をラジアル荷重と言います。そしてこのラジアル荷重はモーターによって受けられる荷重が決まっています。モーターメーカーのカタログには必ず許容ラジアル荷重というのが謳ってあります。モーターを半断面にしてみました。許容ラジアル荷重というのは軸のどの位置にどれくらいの力をかけてよいかの指標となります。これは軸の強度とかベアリングの寿命を考慮した値となっています。モーターの軸に必要以上の力がかかると、モーターの軸は片持ちなのでたわむことになります。たわんだ状態でモーターを回すと、モーターの軸は交番荷重を受けることになります。交番荷重というのは上下に繰り返して荷重を受けることです。これは軸にとって強度的に非常に過酷な力のかかり方になってきます。これを避けるためにモーターの軸には必ず許容ラジアル荷重が設定されています。はい、それではラジアル荷重の具体的な内容を解説してくれているページをご紹介します。こちらがオリエンタルモーターの技術資料のページです。このようにラジアル荷重とアキシアル荷重について解説してくれています。軸の先端からどの位置にラジアル荷重をかけてよいかという指標が書かれています。具体的な数字を見ていきたいと思います。はい、ここの表にあるように、これはギアヘッドの出力軸の先端からの距離と、その位置にかかるラジアル荷重の許容値が書いてあります。例えば、一番上の原則比5から25のやつを見てみますと、先端から 10mm のところでは150ニュートンがかけられます。先端から 20mm のところでは200ニュートンまでかけられると、そういう意味ですね。で、一番右の欄は許容アキシアル荷重、許容スラスト荷重の値が書いてあります。このように具体的にモーターメーカーの資料から読み取ってその値以下になるような設計をしなければなりません。詳しい計算の内容はこちらに書いてあります。これは駆動方法とかサービスファクターとかそのあたりの係数を盛り込んだ計算になります。概要欄にリンクを貼っておきますので後でご覧になってみてください。はい、それではラジアル荷重の具体的な算出方法について解説していきたいと思います。このようにモーターで駆動させて荷物を持ち上げる機構を考えてみました。モーターがピニオンと台ギアを介してラックを持ち上げる機構です。少し動かしてみようと思います。はい、このようにラックが上に上がっていって荷物を持ち上げる機構です。この機構を考えたときにモーターにはどれぐらいのラジアル荷重がかかるのかというのを解説していきたいと思います。はい、先ほどの機構を正面から見た絵に切り替えました。このラックの上に荷物が乗っているとして、その荷物の重さを W としましょう。そうすると、反対側のモーターのピニオンギアと台歯車、茶色い歯車との噛み合っているところに同じ力 W が働きます。これを接線力と言いますけども、この接線力がそのままモーターの軸にラジアル荷重としてかかります。ですからその理屈から言うと荷物の重さ W がそのままラジアル荷重になるということになります。ただしですね、これ負荷側から見た荷物の重さ側から見た計算になるんですけども、
この今の機構で言うと損失があります。どういうことかというと W がそのままモーターのトルクに必要な力かというとそうではなくて、このラックを支えるガイドの摩擦とかこのギアの摩擦がありますね。これで損失をします。摩擦があるということはそれだけ力がもっと必要だということになります。で、ここで計算として難しいのは摩擦がある部分っていうのは機械を使っていくとグリスの劣化とか摩耗で機械損失が大きくなります。もっと平たく言うと抵抗が大きくなるということですね。ですからモーターにかかるラジアル荷重も大きくなってしまうんですね。ですから今ご紹介したように負荷側からラジアル荷重を算出するというのは条件的には楽な方向になるんですね。ですから私がいつもやっている方法はモーターの最大トルクからラジアル荷重を算出する方法です。モーターの最大トルクからラジアル荷重を算出しておけば、モーターの最大トルク以上のラジアル荷重はかかりませんので、そうすることで安全な設計ができると思います。それではその方法を解説していきたいと思います。はい、それではモーターの最大トルクからラジアル荷重を算出する方法を解説していきます。このラックの上に100ニュートンの荷物が乗っているとします。約 10kg ですね。この荷物を持ち上げるのに必要なモータートルクを算出していきます。ラックの上に100ニュートンの荷物が乗っているということは、ギアが噛み合っているところ、ピニオンギアと茶色のギアが噛み合っているところに発生する接線力は、そのまま100ニュートンということになります。そしてこのピニオンの半径を7.5 ミリだとすると、モーターに必要なトルクは 100×7.5 で750ニュートンミリメーターということになります。そして考慮しないといけないのは機械損失ですね。ピニオンギアのところの減速機の機械損失、それからラックの上下するところの案内機構の損失があると思います。これをそれぞれ20% ずつ損失するとします。そうすると先ほど算出したモーター必要なトルクが750割る 0.8 割る 0.8 で1172ニュートンミリメーター必要だということがわかります。機構で 20% ずつ2箇所損失することでモータートルクは1172ニュートンミリメーター必要だということですね。そしてさらに安全率ですね。モーターのトルクギリギリではダメだと思いますので安全率を考慮します。安全率を 1.5 とすると 1172×1.5 でモーターに必要なトルクは1758ニュートンミリメーターということになります。はい、それでは1758ニュートンミリメーターというトルクが必要だと分かりました。そしてモーターのカタログからこの1758ニュートンミリメーターを超えるトルクのモーターを選びます。そのモーターの発する最大トルクが2000ニュートンミリメーターだったとしましょう。そしてこの黄色のピニオンの半径が 7.5 ミリだったとします。そうすると2000ニュートンミリメーター割る 7.5 ミリで、ここに発生する接線力 F は 266.6 ニュートンということになります。これがモーター軸にかかるラジアル荷重ということになります。この 266.6 ニュートンのラジアル荷重がモーターメーカーのカタログで許容範囲に収まっているかどうかというのを確認すれば良いということになります。はい、横から見た絵に切り替えてみました。先ほど計算した発生するラジアル荷重 266.6 ニュートン。これがここのピニオンギアの中心にかかるわけですね。この 266.6 ニュートンがモーターカタログで許容しているかどうかを判断します。はい、こちらのオリエンタルモーターのページに戻りました。この表にあるように許容ラジアル荷重の値、これが
どの位置にかかっているかによって許容される荷重が変わってきますので、この表から許容しているかどうかを判断します。例えば減速比が30から360のところを見ると、ギアヘッドの出力軸先端からの距離が10ミリだと200ニュートンまでしか許容してません。先端から20ミリの位置だと300ニュートンまで許容してます。ということで、ピニオンギアをつける位置を先端から20ミリの位置に配置すれば300ニュートンまで許容できるということですね。はい、モーターの絵に戻ってきました。このピニオンギアの位置が、例えば先端からこれが10ミリの位置だとします。これだと200ニュートンまでしか許容できないので、先端から20ミリの位置に移動させなければならないということです。はい、ピニオンギアを先端から20ミリの位置に移動させました。このようにギアをシャフトのどの位置につけるかによって許容されるラジアル荷重が変わってきますので、そのあたりも考慮して設計する必要があります。これが許容ラジアル荷重の検討の仕方ということになります。はい、それでは今日の動画は以上となります。今日もご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。